ようこそエナシフ TV へ。今日も早速今週の EV ニュースから入っていきたいと思います。出光100万円台の小型 EV、こちらは自動車メーカー以外からの参入ですね。はい、はい、これちょっと画像あるんでお願いします。はい、お願いします。はい、実は出光は、田島という会社と一緒に既に EV の開発を進めてまして、はい、これはもう2019年のモーターショーにも出品してるんですよ。ねえ、はい、かわいいですよね。かわいいんですよこれ、うん、まあ、実際この車が販売になるかどうかちょっとわからないんですけれども、はい、やはり石油会社としてもガソリン売れないですから、もう逆にもう自動車の方から売っていこうと。なんですね、まあ、そういう脱炭素戦略なんじゃないかなと思うんですけれども、はい、まあ、なんか象徴しているニュースですね。そうですね、はい、でこれ特徴的なのは出光さんに車を売るだけじゃないんですよ。はい、はい、何かというと、たくさんサービスステーション、いわゆるガソリンスタンドあるじゃないですか。うん、このガソリンスタンドを使ってカーリースですとか、はい、それも単なるカーリースだけじゃなくてもサブスク系のカーリースとか、でそこで決済もやるとか、そんなようなことも全然展開していくと。なるほど、そんなことを視野に入れてるんですよ。はい、はい、まあ、なんかどっちかというと不動産業っていうかね。不動ですね、不動産業。そうですね、もうガソリンだけ、まあ、そのね、ガソリンスタンドを持ってるからそれを最大利用しようっていうことですかね。はい、そうです、これすごい重要な資産なんで、はい、ガソリンじゃなくも自動車ごと売っていくとですね。まあ、そんなことですね。はい、まあ、そこで EV ステーションもあるとね、はい、そうですよ、本当にそのままステーションがもうね、スイッチして EV になるって感じでしょうか。はいはい、ちょっとこれ楽しみにしたいと思います。はい、はい、楽しみです。はい、2番目のニュースです。ヒュンダイ社、韓国ですね、ヒュンダイが LG コナ2万5000台リコールへ。こちらは新しいバッテリーに交換しなくてはいけないというリコールですよね。そうですね、はい、リチウムイオンバッテリーって非常に燃えやすいものなんで、ちょっとした設計ミスっていうか、 あるいは作り方のミスで燃えてしまうんですよ。そうなんですね。そうなんです。で実際過去にもリチウムのところでリチウムイオンバッテリーが燃えたっていう事故が起きてるんですけれども、やはりちょっと今回もニュース記事によりますと、バッテリー整理のないセパレーターって言って、ちょっと中で、電解質を分ける部分、そこがちょっと不具合があって燃えてしまったということなんです。はい、なんかね、日本だとなんか割とかっちり作るからあんまりそういうニュースないんですけど、結構15台ぐらい燃えちゃったっていう、そう、多いですよね。バスまで燃えたとなってますね。はい、公共バスが燃えたということなので、ちょっとここはやっぱり怖いのでしっかりと、やっぱり安全なリチウムイオンバッテリーぜひとも作っていただきたいと思います。はい、はい、3番目のニュースです。 EV 先駆者の三菱アイミーブ、1台限りで販売終了ということなんですけれども、はい、こちらあの一方では KEV 本格復旧の幕開けかという言われてもいますが、こちらどうなんですかね。アイミーブはね、結構車としては可愛い車だったんで、そうですよね、はい、好きだったんですけれども、うん、やっぱどうしても価格が300万円を超えているんで、うん、なかなかやっぱ手が出なかったなっていうことありますね。ですね、ちょっとまだね、はい、EV がどうなるかなってちょっと早かったので、300万っていうのはちょっと高い気はしますね。ただ三菱の電気自動車実は結構よく見るんですよ。例えば、はい、日本郵便が使っている郵便車、はい、はい、EV って書いてありますね、赤い字で。はい、それから一時期東京電力もスイッチっていうか、はい、文字書いた電気自動車走らせてまして、はい、で、あとアイミーブ自身実はすごい評判良くて、中に積んである東芝製の電池、SCIB ってものなんです。これ非常に長持ちだと評判あるんですよ。やっぱ東芝の電池優秀なんですね。はい、そうなんですよ。はい、ですからこの技術を次の、自動車に生かしていただきたいと。そうですね、日産、はい、と三菱でも、うん、もう次の系、あるいは次の電気自動車と用意してまして、はい、EV としてアリア、うん、これはもう発売決まってるんです。でさらにその先、うん、IM 系っていう、これまだコンセプトカーしかないんですけれども、はい、そちらの自動車の開発も今進めてるようで、うん、本当に新しい EV っていうのはちょっとこれは楽しみにしたいと思います。幕開けですね。はい、はい、楽しみです。次のニュースです。中国ニーオ、次世代電池で波紋ということなんですが、はい、これは22年の実用化宣言で1充電あたり1000キロ走行可能な車の販売かということなんですけど、はい、波紋を呼んでます、元さん。そうですよ、やはり EV で1000キロ1回の充電走るっていうのはこれかなり画期的なことなんですよ。ねえ、なんか今までね、いろいろテスラは700キロとかいろいろね、ニュースしてきましたけれども、はい、ちょっと桁が1個増えて。そうなんですよ、うん、でこれなぜ、走行可能になってくるのかって言いますと、はい、どうも全固体電池なのかなっていう話が出てます。かなっていうのは何ですか？というのは実は2位はそこはっきり言ってないんですよ、はい、ただ1000キロ走るとなると、それなりにやはり、うん、性能高い電池が必要になるので、そうですよね、うん、今のリチウムイオンバッテリーよりもギュッとこう電池小さくて、たくさん電気が入る全固体電池なんじゃないかなっていう、はい、ね、でもなんかこのニュースが出た時は、はい、まあ、期待感から株価が一時9兆円
時価総額としていったそうなんですけれども、はい、なんか今はちょっと下がってるみたい で、ね、なんかね、うちのディレクターもね持ってたらしいんですよ。あ、そうですか。ちょっとね、らららら、下がってきてるってさっき投げてました。そうですね、はい、あの2用の販売台数は、はい、昨年は4万4000台、これ赤字なんですよ。で、黒字化するためには18万台の販売が必要なんですけれども、はい、まあ、そこまでちょっと目標を持って頑張ってもらわないと、うん、なかなか期待外れに終わっちゃうんで頑張ってほしいなと。そうですね、はい、大風呂式で終わらないように。そうですね、はいはい、これちらも注目です。はい、はい、次のニュースです。5番目はソニー新型車載センター開発で300メートル先まで、距離が測定できるというセンサーということなんですが、はいはい、これちょっとなかなかすごいんですよね。もともとソニーっていうのはセンサー技術持ってまして、はい、で実はこれ反射した光が戻ってくる時間で距離を、はい、測ってるんですけれども、光の速度 で、 で、はいはい、でこれはソニー実は画像読み取りの技術を持ってまして、そこを応用したものなんですけれども、はい、でこれ 300m それだけの距離感分かってくると、うん、これからの自動車に期待されている自動運転でも非常に安全性を高めることができると、はい、そういうことなんですよ。やっぱソニーはセンシングセンサーでも本当に進んでるんですね。です、はいはい、ですから、うん、先日ここでも紹介しましたビジョン S というソニーの自動車、うん、はい、ね、ここにもセンサーいっぱいつく、40個ついてますし、はい、でそれからソニーの技術じゃそこは本命なんですよね。そうですね、まあ、ここでまた世界のソニーセンサーで、そうなんですよ、ね、がっつりと目立ってほしいですね、はい、今、はい、センサーのシェアっていうのは 4% しかないんですけれども、はい、25年には車用センサー 30% を狙ってると、ね、単に 30% って増えるだけじゃなくて、はい、EV そのものがガクンと増えるじゃないですか。そうですね、ということは 4% から 30% に増えるだけのレベルじゃないですよ。これは分母が増えるので、その 30% をどれだけ大きくなるかってことですね。もう 4% が 300% になるぐらいの勢いなんですよそうかもしれませんね、はい、これも期待ができます、はい、ですからもうソニーも EV 作ってましたけれども、はい、これもビジョン S、 そうです、はい、まずセンサーだけだってこう EV の世界を支配できるし、うん、その本気になったら EV も作れるんだぞと、まあ、そんなような技術をソニーの姿でちょっと見てる気がします、はい、ソニーが本気になれば車も行ってしまうと、はい、そうですね、はい、こちらも期待したいです、はいはい、6番目のニュースです。イギリス5000万ポンドで EV 充電拡充、はいはい、こちらって5000万ポンドって今いくらぐらいなんですかね。ざっくりと74億円になります。74億円、はい、EV のために。そうです、これは政府が動いてらっしゃるんですね。そうですよ、はい、うんうん、これはイギリスだけじゃなくてアメリカも先日バイデン政権が、はい、50万台の充電インフラをこれは整備していくという発表しましたけれども、はい、結局これからどんどん EV が増えていっても EV に乗るためには充電スポット必要じゃないですか。そうなんですよ、ね、日本は、まあ、未だにね、そうなんですよ、パーキングステーションとか並んでますからね。そうなんですよ、はい、ですからやっぱり先に、ね、鶏が卵かって話になっちゃうんですけれども、ね、先にインフラ充実させておいて、はい、ユーザーが安心して EV を乗れる環境を作っていく、うん、おっしゃる通りですね。そうです、補助金80万入れてもね、インフラ整ってなかったら治っちゃうってことですからね。その通りなんです、はい、ですから日本も、そのようなインフラの整備ともう少しちょっと力を入れてもいいんじゃないかなと思います、はい、ちょっと急いでいただきたいと思います。はい、はい、ありがとうございます。 YouTube チャンネル登録高評価、ぜひ通知もオンでお願いいたします。今日もありがとうございました。それではさようなら CO2、はい、また次回。